My name is Takaya Takahashi. I'm from Japan. サッカーを始めたのは小学校2年生の時、8歳の時ですね。で、最初北園三河ホイナイテッドっていう北海道のチームから始まって、でそこから家族で引っ越して東京に、で FC バラゴマっていうチームに11歳から入って、そこは小学校で終わりで、で中学校13歳から練馬 FC っていうチームでクラブチームでプレーしてました。サッカーを始めたのは8歳の時で、小学校2年生の時で、北園三河ホユナイテッドっていう北海道のチームから始まって、11歳の時に、で13歳の時から練馬 FC っていうクラブチームに入ってプレーしてました。で、13歳から入った練馬 FC っていうチームの監督の川島さんはブラジルでプレーしてた人で、で彼の影響で結構ブラジルスタイルのプレーっていうのを学びましたね。ブラジルに行ったのは18歳の時で、当時ロナウジーニョっていう選手に憧れて、行きました。で、ブラジルのビッグクラブサントスみたいなチームでプレーするのを目標に行きましたね、最初。で、家族はもちろん心配してたと思うんですけど、でもそれでも応援してくれて、で、まあ問題なく、行ってプレーすることはできましたね。最初ブラジル行った時は、まあ、ポルトガル語が全然分からなくて、結構バカにされたりもしながら、で分からない言葉出てきた時はメモして、後で辞書で調べて、でそれを当時のエージェントの日系ブラジル人の人にのコネクションで小さいクラブと契約することになって、で労働ビザの取得のために一回日本に戻って、で3ヶ月ビザ降りるまで待って、そこから19歳の時にまた戻りましたね、ブラジルに。一番最初はの1年目は留学っていう形で、夜は学校に行ってて、で昼間は FC トリエステっていうチームで、19歳の時に最初に契約したリオブランコっていうチームでは、右サイドバック、右のライトバックですねでプレーしてて、で当時のチームはすごくレベル高くて、で日本人なのでやっぱりブラジルの選手よりかはレベルが低いっていう風にやっぱり周りから思われてて、すごく、チームで信頼をつかむためには、苦労しましたね。すごく他の選手よりも常にいいプレーをしていかないとやっぱりいけなかったですし、やっぱ言葉も完璧じゃなかったので、そういう面でも苦労しながらやってました。コーチはブラジル人で、全部ポルトガル語でのやり取りで、で僕はポルトガル語は完璧に分からなかったんで、日本に戻ってからは新聞に出たりとかもしてて、親もそういうニュースを見てすごく喜んでましたし、それは自分も見て、家族のその喜んでる姿を見て嬉しく思ってました。ブラジルには合計4年間くらいいて、でいろんなチームでプレーして、でコリチーバ FC っていう一番大きいチームでプレーしてた時は、それはブラジルの一部リーグのチームで、ただ目標はサントスみたいな大きいクラブでプレーすることだったんですけど、そこは目標はまだ達成してないっていう感じなんですけど、まあサントスがすごい好きなんで、サントスの試合も見に行ってましたし、ロナウジーニョの試合も見に行ったし、やっぱりロナウジーニョのプレーもそうだし、ポーズもすごい好きで、こういうポーズなんですけど結構好きで、自分も真似したりしてます。ブラジルで4年やってて、
ブラジルで学んだことを日本で見せたくて、去年日本に帰ってきてっていう感じですね。で、日本でプレーしてましたね、サッカーを。日本でプレーしてた時に、その時に日本に住んでるエジプト人の人が僕のプレーを見てて、ですごい気に入ってくれて、で彼がエジプトリーグでプレーできる可能性あるよっていう話をしてくれた時に、自分もモハメド・サラっていう選手がすごく好きだったっていうのがあって、すごく興味を持ちましたね、そのエジプトでプレーするっていうことに関して。でサラ選手はすごく人間的にも素晴らしい人ってのをこう、まあテレビで見て、インターネットで見て感じてたんで、でサラー選手にすごく憧れてエジプトに行ってみたいなっていうふうに思いました。とサラー選手は今プレミアリーグでやってるんですけど、僕もエジプトリーグで頑張ってプレーして、サラー選手みたいに成功していけるように、ここのエジプトから頑張っていきたいなっていうふうに思ってます。と自分のプレースタイルはサラー選手みたいに左利きじゃないんですけど、右利きなんですけど、すごくドリブルからのシュートっていうのは得意にしてるんで、似てるなというふうには思ってますね。サラー選手はローマに移籍した時からすごく興味を持って見てて、すごい素晴らしいスピードとドリブルとシュートっていうのに魅了されて、ローマの時からずっと見てました。でサラー選手の特徴は、右サイドから中にカットインしてっての左足のシュートが素晴らしい選手だとは思ってます。